武田四郎勝頼公天目三期武田大前太夫春信信玄公は亡き9年の後徳川天正9年12月24日年の瀬甲府においては武田三代鶴ヶ崎の館を破壊すると新婦城へ韮崎城をまだ未完成の状態の中移転すると年明けて1月6日には木曽福島の城主木曽ご親戚衆の木曽義政は織田信長と内通を図り門を下てると続いて3月1日にはご重臣でご親戚衆の筆頭である穴山玄馬の神信君梅雪公が徳川家康と内通を図し江尻城静岡清水を開城すると逆進を図り海進行の案内役務めるなりその翌3月2日伊那地方の拠点高遠城は織田信長の嫡男織田信忠に従う3万の兵隊軍を控えて包囲を整えると勝頼の実弟西名森信に再三2度3度と使者を送り城明け渡しを勧告するが森信これを断ると織田軍は年早朝明けるのを待って総攻撃を仕掛けてまいります。本の虫多賀軍1500の兵は武田軍にとりましては唯一の抵抗戦です。攻戦始まりわずかにしてもり城壁破れ城内へと敵兵雪崩を打ちて攻めこれば森の分残り兵500の兵余り城外へと打ち出れば総大将軍に従う壮絶なる討ち死にするなり城炎上し落城すると早馬は新婦城へと伝えます。織田信忠は落城すぐさま準備を整えと3万の兵は人前諏訪へと進行これを制圧した後は海へと進行を始めまする。同じ頃物見の兵によると徳川家康は駿河口から富士川を進行相模の北条氏政も小田原を出陣進行を廃止するとの報告を受けました勝頼は重臣を初級に集めると武田軍最後の戦会議を開くのです。織田徳川連合軍に北条軍が加わった大軍の軍勢に対決するには新婦城の籠城では防衛は未完成の状態で困難との商議がなされます。勝頼新婦城を対局すると決断。その後はどうするか問われると城を敵方に渡すことはできぬ燃やすことを決めました。ならば勝頼どうするか。その時真田昌幸は上州岩淵城で籠城2ヶ月耐えさえすれば同盟の上杉の海勝が援軍を撃ってきましょうと提案すれば小山田信繁は軍内岩殿は近いところでございます。しかも確固なる要害です。岩殿へと進言を申されますとその時重臣の長坂長官は真田殿は三代の戸玉侍大将でござるが小山田殿はご親戚衆にございます。
岩殿がよろしゅうかと頼みますと、小山大名のしべは軍内岩殿へご籠城と重ねて申し上げる。勝頼はそれでは長坂の勝負を受け入れ岩殿へ退却すると答えた。その決定により武田家臣武将の行動は武田信豊は丸蔵へ、真田正幸は真田の里へと信濃へと戻りもする。その他の武将も角次郎へ戻り、備えとの二里により新婦城を退却していきまする。勝頼は側近だけを残して3月3日午前6時頃です。新婦城に移動されてまだ2ヶ月余りの城を自らの手で火を放ち燃やすのです。その後は勝頼に従う兵は脱落兵がバラバラと出て相次ぎ700人余りになる兵で岩殿へと進みます。勝頼一行は途中笛吹き川岩崎勝沼を通り勝代の大善寺に40キロを石で歩き、夕方勝頼一行は到着するのです。大善寺は勝沼太郎信友の娘利慶院は信玄土井のいとこ、兄は謀反の疑いをかけられまして信玄に処刑され滅亡すると、利慶院は嫁ぎ先の夫に難がかかると離別しまして河岸山にと入山すると、勝頼とは敵の間柄でありますが、しかし利慶院は勝頼一行を厚くもて直すのでございます。翌朝明けますと県内以外に咲き焼いた多くの兵はちりちりと逃げ去りまして、残りの兵ははしゃくばかりとなりました。利慶院は武田の運命を背負い勝頼の死、そして武田滅亡の苦難の道を憐れみ、人の世の儚さと心の痛み、また北条夫人の戦国女性の端くめ的な運命の切なさに我が身を思い重ね、利慶院は手を合わせ文を祈りお見送りするのです。利慶院は武田最後の一同の記録を伝えようと筆を取り、利慶院を書き残しまして大善寺に残します。別名勝頼滅亡の木と伝えられております。勝頼は利慶院に深々と礼を申し上げ大善寺を後にします。3月4日は笹の峠の登り口にある集落日陰駒ヶ井現在の山石見と呼ばれる地侍の屋敷に泊まる予定でございます。駒ヶ井の屋敷はすでに空き家となっていたのですが、幸いにも小屋の中には食料が残されていて大変にありがたいことでした。この地には日陰諏訪神社がございます。これは巡り合わせと、諏訪上社はすでに織田軍の侵攻によって焼け失われ、勝頼の胸中は重く感無量でありました。勝頼は神社の前に諏訪北条と婦人火山の旗を立てばかりの神社とすると、これが日陰の宮と伝わっておりまする。勝頼は織田の門と迎えに来るといい7日間も滞在するとは思ってもいませんでした。その2日目の出来事、小山田殿は新婦城を去る時に一足先に岩殿に戻り備えてから殿を迎えに参りますと言って
郡内岩殿へ戻るのですが、その時小山田殿は母親を人質として残されていたので、勝頼は安心と考えました。3日目になりますと、物見の兵から笹の峠の登り口に奇策を築き、警戒している小山田の兵に尋ねると、勝頼様が通行された後は織田軍を防ぐための棚口を設けておると返答したのです。勝頼はこのことを知ると、もはや小山田殿、まさか木曽殿、穴山殿の心変わりもあることですが、まさか岩殿殿に限りましてはと疑いはしなかったのですが、滞在が3日4日となりますと、勝頼はふと不安と疑いの念を持ち始める。勝頼は鶴仙まで歩いていき、道渡り腰掛けるのにちょうどよいよいしょを見つけると腰をかけます。端からの風に吹かれ、武田家差別謀の現実を感じる思いは深く、武田三代の終焉のこと、一人背負う勝頼は仕掛け駒ヶ井のこの石にどしりと腰を落とし、再起の思い込み上げてまいります。勝頼の腰掛けの石、別名思案の石とも伝えられております。山並みを見上げると山桜が咲いておりました。父信玄公が春遅い稲駒まで亡くなった時も、勝頼は山桜を見ました。父上の面影と武田の栄光に思いを馳せ、武田三代の良いこと悪しいことが浮かんでまいりました。時に残るのは長篠の合戦と織田徳川連合軍は武田騎馬軍に対して馬止めの防止策を備えれば、対する武田軍我先方隊は我遅かにしと馬にまたがよってパッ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 と攻めかかります。武田軍の面々は侍大将馬場美濃の神の無張り、真田南條之助行高土屋右衛門の城馬殺りに原右衛門の城馬さかねなり、では赤空井の馬印山形三郎兵衛の将正景あなり。武田の騎馬軍次々と織田軍の鉄砲に撃ち倒れていくだろう。この時多くの武将を我知らせ、勝頼まだ未熟でありましたか。され武士は死ぬ場所、その時の心がかいがいかにあるべきか問われぬかと考え、武田の棟梁として決断すべき時だと亡き父面影の前に誓うなり。勝頼は小山田殿が何を考え何を思うとも、どのような出方をなされるとも、それが逆進であったとしても、そのことは小山田殿の考え方またご都合でございましょう。武田存亡のその危機のこの状態においてさえ、藤井関衆は次々と逆進次第は武田の分裂と崩壊でございます。武田の行く末考えて、おのおのすべてご承知のこと、武田の滅亡を意識とって武田の行く末考え見ての行動と思われます。武田の者は勝頼が
吸わぬものというところにやはりこだわりましたか。勝頼は人は皆必ず死ぬ。しかし死ぬ場所はそう簡単には見つからん。されと武田20代の当主武田勝頼は真飲むの一時はないけれど、ご親戚衆に胸張って我一名を武田の地に譲れまする。武田の里を捨ててまで小山田信繁の岩殿へ逃げ出すこと、それはできません。勝頼我武田の祖武田信光公の自害した天目山西雲寺へと目指してまいります。もし途中にてかなわることありましても、恥かるの地で他のこそ我が死に場所と勝頼は本会を果たしますよと決意するのでございます。信玄公の死の後はご親戚衆も家臣の間にもいろいろと思惑もあり、今日恥からに落ち去りました勝頼なり。北条夫人はその苦難を生きる勝頼に思いを敷かれたと思います。勝頼は駒ヶ根のでの夜空に輝く満天の星の下に「今宵は最後の人よ」と北条夫人に「そなたは北条の者兄氏政を頼り落ちていけば悪いようには取り扱うまい。尼となり武田の霊を祈るのもよし、また別の生きる道もござるであろう。親方様、私へのお心をつらいもったいのもございます。そのお言葉だけで大変嬉しゅうございます。それに今な小山田殿も北条の娘と次女の落ち物ならば無事に通過を許して道中を取り計らってくださるであろう。もしや新婦上でのそなた様のお誘いをお断りされ、日陰の地に相模に違い岩殿へと言いかけまして口を塞ぐと、北条夫人はたとえ北条へお越しで送りくださりましても、私は勝頼様と初土台にて冥土までお供いたしと存じます。私は夫と共に死の覚悟をいたしてございます。我はそなたが愛しい、それだけに武田の行く末見届けてほしいのだ。弟子とも生き抜いてくだされ。もうじゃあそろそろ決心してくださぬかと北条夫人に強く生き入れと諭すのでした。私は去る2月19日武田八幡神社に滝を勝頼様の分を祈り、武田と勝頼様の胸の音金文字571文字に書き添えまして祈願書を拝しました。私はあの死にすでに覚悟を決めていたのでございます。そうであったか。そなたのとの縁結びは、兄は越後の上杉に養子に行き、北条上杉武田の三国同盟の結びであったが、上杉謙信公が亡き後、家督相続の乱でその同盟は崩れ、
またそなたの兄氏政は我にとっても義理の兄、それを絶縁させたこと、使命を許してくだされ。それから使命に従う次女の多くの者を共に道連れにすることは心より耐え難いのだ。なんとか話してくだされ。その件につきまして私話して申し上げまする。その時の北条夫人のお姿は晴れ晴れとしておりました。それから後北条夫人は武田のこし入れの時から共に伝え下次女16人を集め私は会に残ります。そして親方様と共に添えてまいります。次女のそなたたちは道連れにはできぬ。今からならば十分にまだ間に合います。家臣のハエの清兵衛が護衛するので落ちのみて小田原へ生き抜いて戻ること願います。使命の言葉に次女が答えます。側近の次女は昨夜見でその件につきまして話し合いをいたしました。我ら皆姫様が武田へ嫁ぐ時からすでに何事起こりましてもご一緒と覚悟を決めておりました。北条の女は小田原育ちの女は時に男勝りでございます。次女一条は武田尊王のこの時にこそ北条の女の意地とまた姫様のご注意をこの天目山の地においてお見せいたしと存じます。どうか最後まで姫様のお供させてくださいまと言われます。姫のそばへ背に寄り添いて互いに顔つけ合いて最後の誓いを確かめ合うのです。北条夫人はただただ涙がこぼれるばかりで姫は一人一人の背をなで礼を申すのでございます。さて細かい話を戻します。3月9日小山田殿の家臣小山田八右衛門と武田左衛門之助勝頼のいとこが兜をつけずに勝頼を訪ねてきたところが夜明けに小山田の娘の一筋の母親を連れ出して岩殿へと逃げ帰るのです。兵が後を追って峠を登ると行くてから突然小山田の娘の兵が鉄砲はバッバッバッバーンと打ちかける。お味方を攻め追いかけるとはこれいかに。勝頼は兵の知らせに小山田殿謀反かやはりそうではったか。それにしても今日まで足止めするとはあったとはこうしたこと言って天を見上げこれで勝頼武田の見事な再起をこの天目山の地にお見せいたしますと甲府の館に向かい叫んだのでございます。その時すでに織田軍を進行して甲府へ。北軍は3月7日には織田軍の信忠に従う3万の兵が一条屋敷甲府城跡に陣を構え武田の家臣の厳しい残党弾が始まりまた先鋒隊は全麹島で迫りとの知らせに勝頼が脱落兵が多く出ようが残る者たちも無事に過ごすことはできません。一夜明けて3月10日午前早く勝頼一行は50名余りを従い
天目山西雲寺を目指して駒貝を後にし、三つの川現在の鹿川を渡り下川の道を東へと進んでいき、やがて鹿川渓谷の狭い崖道を北へと登る予定地の田野の一軒家に泊まるのです。その当日3月10日の夜になってから、武田の元家臣12万人の小宮山内前友春は勝頼のもとで馬へパッパッパッと駆けつけてまいります。死や想像正常に武田も難儀を知りまして、この内前女性に駆けつけました。親方様に最後のご奉公いたしますとお取り次ぎ願います。その時想像は内前の忠義の心に胸熱くなり、男涙をポロリと落とし、よくぞ来てくだされました。互いに手を取り合いて殿の前へと引き合わせます。親方様、今夜は内前友春、ただいまお味方にはぜ参上いたしました。我一人何のお役にも立ちませんが、我が一命をもって親方様をお守りいたします。ぜひともお供させてくださいませ。我最後のご奉公を申し上げます。内前よくぞ参ってくれた。あの時を恨みもせずさあ、我々勝った許されよ。勝頼この通りでござると。内前はもったいのうございます。殿よりお許しを賜りました。これ以上の喜びはございませんと言って床に深々と手を伏せるのでございます。殿の前を下るとき、想像は殿はご先席衆も側近の者も今は友を見捨てました。武田の誇りも甲斐の名声も武田の栄光すらも捨てて皆去ってしまった。内前は忠義者だ。武田もまだ捨てたものではござらん。内前を褒めたたえ労をいたわるのです。文山内前は武田に仕えましており、側近衆の跡部太夫や長坂長官との意見対立がありました。特に相模の北条と越後の上杉の合戦は、北条夫人が武田に嫁いてからのお立ての乱が起こります。北条夫人の北条氏を支援する上杉方の突然の条件に、その時勝頼は跡部の策により上杉快活に寝返りすると同盟を結んだのです。その時内前は殿に北条の見捨てることの不遊戯をお諌め申し上げますと、跡部内前は軍議の記述をたびたびなすとの理由をつけて内前の責務は厳しく責めると、勝頼はやむを得ず内前の謹慎処分を命じ、甲斐領土外へと所払いをするので、最前はその後老人となり諸国を渡り歩いた末甲斐へ戻っていたのです。内前は殿に直々に忠義の志分かっていただき、思い残すはなく他の後で武田と共に死に花を咲かすこと願い叶うことできまして、小宮山内前ともはぶこの通りお命晴らし申した。我が子よ、弟僧侶の年我らの生き様最後とくと見届けてくださいよと願うのでした。時過ぎて
内前の子孫は徳川家康公に見取られまして家臣に取り上げられ、また江戸期に入りますと学者により小宮山内前友春は忠義の士としてあっぱれな男武士の鏡として称されたのです。徳川家康公が遣徳院を混入されますと、弟年京は遣徳院の初代住職となります。さて時は天正10年3月11日武田再起のその当日でございます。早朝勝ちより一行は天目山西雲寺を目指して田野を後にします。道幅はさらに狭しく険しくなりまして、次女連れの逃亡は大変に難儀なり、想像に従う先行の兵が大倉原の士官治安石と呼ばれている付近まで登り見ると、突然と上の方幾役幾千の兵の大軍を発見すると、ついて駆けつけると想像へ知らせると、想像は先を越されたかと。殿、ここは想像にお任せなり。殿は弟と共に田野まで戻されまして陣を張りお待ちくだされ。想像必ず友のもとへと戻りますと申し上げると、想像は数兵を従えて戦いの策を打ち上げると、敵兵に奇襲攻撃をかけます。幸いなことに道幅は渓谷で狭くしと一人が通り抜けるほどの岸壁を利用し、兵は決死の覚悟して切り込んで、次の兵を切り攻めかかりまして、敵兵の戦闘は里の農兵ばかりである。数人が切り通されますと恐れをなしてしかわり、そしてまた攻め込んできます。敵の戦闘は元武田の家臣や老人や農兵で組まれ、武田織田方に内通の者、道案内先導の者には恩賞を与えると言って、兵に雇えて大善寺の付近の深川を迂回して天目山の横道を通りて、織田軍の前方隊を案内して氷川渓谷の上と下から挟み撃ちをするなり、や想像の攻撃を受けた敵兵は一時しばらく足を止めると、想像は急いであの岸壁へ駆け戻ります。そして想像は敵兵を誘い込むのですが、氷川渓谷は右側は岸壁に沿い道幅狭く馬一頭がかろうじて通れるほどのままにくねった道である。そして左側というと氷川渓谷は流れが急で深く、絶壁の先人の谷なり。想像は岸壁の頭上から垂れ下がっている縁鶴の一本を左手に握りしめ、我が身揺れて落ちないように支えて足地面に踏ん張り、右手には大太刀を握りしめ、敵兵を誘い込み、一人二人と切り落として蹴り落とす。散々で従う兵と控えておれば、土は想像富士鶴を高みに由来して敵兵を我が身を見せては隠れ、敵兵に注意を我に引き継げ攻撃待てば、想像富士鶴に言われつつ戦闘の敵兵を切り倒しては突き落とし、切っては叩いては谷落とし、足で蹴っては突き落とし、ついてはたわし体当たりしては戦闘の兵、次々と谷底へと怒涛の押し寄せる敵兵を我一人、想像は富士鶴の手元へ縄に足を踏ん張りて、敵兵を次々に一人二人と切り蹴りとして叩き落としては、また蹴り落と
としては幾百兵と切り落とせば時を忘れて義兵は流れのごとく落ちていきます。義兵は落ちながら山桜の枝折りながら人と花見ながら舞いながら塵を着て、まさにこれは津屋騒動片手千人あなり。織田軍は谷底へ落ちていく兵のあまりの多さにこれ以上の攻撃やめコインがかかる時計元の静粛取り戻し、織田軍のいる谷の反対側に迂回して正面から鉄砲矢で撃ち殺してしまえと神の声聞けば、津屋騒動うはははっと笑って楓が一人自分の鎧の胴を脱ぎ捨てると藤井鶴に縛りつけ我が身に見せかけて、その場に一人の兵を残しおきますと騒動を急いで勝頼の元へと駆け戻ります。津屋騒動片手千人斬りの伝説は満ちるが増し海の水は3日も赤石に染まったと伝えられ、3日違わの伝説を伝えておりまする。話は戻りまして勝頼一行は田野の集落へ戻ります。勝頼この鳥居端の地を武田最後の戦場地と決めます。天目山西雲寺と思って皆の者覚悟して武田の存在を存分にお見せ申され。その時好みの兵から織田軍は滝山勝又下への4000の兵がすでに恥ごろを出立しており、間もなくすれば先鋒隊はこの田野に攻め込んでまいりますと知らせに対して勝頼は田野の集落の直佐という屋敷の前に武田の旗を立て、勝頼の馬印第の字と武田節の陣幕を張りまして武田の陣を備えとり、小宮山内前に加盟して狭い道には放置した小荷物を積み、防御のために木の枝や屋敷内の道具を運び込み、高く積み高く積み重ねる攻撃を少しでも防御する勝頼今現在示す今できる最後の意地でございまする。勝頼は膝の側の小高い場所を見つけると、自害の場所はここしかない。最後の備え済ませると勝頼はこれで全て準備整い腹が決まった。あとは時間との戦いだと。そうだ、辻屋はまだ来ないか。ふと振り返ると内前小山内前は殿の前にとしなまついて、勝頼は準備が整った。これで信勝の観光の儀を行うことができたと礼を申すと、観光の儀とは家督を相続することです。それはおめでたい。その話は何よりの冥土の手土産小宮山内前、まことに幸せ者でございます。ところで内前殿すまぬが鳥居先まで降りて織田軍の足を止めてくださぬかと加盟すれば、内前ご加盟をお待ち申しておりました。殿の加盟なのは小宮山内前喜んで最後のご奉公を見事に果たします。殿、それでは最後の別れと水杯をぐいっと飲むと、親方様
あの世にてお会いいたしますと言い残して、数名の兵を従い、勝頼殿に一礼する坂道を駆け下りていきます。小宮山内前は最前線の城造りにおいて陣を構えて待ち別すると、武田軍の先行隊数十人を切り倒しますと、次の姿が現れ時を待ちまた攻撃をかければ人の戦い繰り返すなり。しかし他勢に無勢、敵兵に内前はそろそろ殿の時も稼ぎだろうと、これまでだ最後と決めて、我こそは小宮山内前ともはる武田武士の意地をお見せしますと、内前は敵兵を切っては当時敵兵の中へと切り込んで、敵兵を切り倒してさらに群がる兵に切り込んでいくなり。やがて内前力尽き方の折れてついに敵兵に囲まれるや、敵兵の矢を数箇所体に受けパタリとその場に倒れ、牢に薄れついく中で武田一筋の方向を願い出ていくと知識し、待って今夢叶いましたぞとの北条夫人様、して内前名はお供いたしますと壮絶なる最後をと近場渓谷を挟みまして、上を鳥居端古戦場と呼ぶ関所ある。川の下流の対岸には城を造り古戦場とされまして、小宮山内前友春の関所が立っております。さて勝頼は自害の場所が整えおります。不足をつけ直してそのいでたちは黒糸の脅しの鎧には症状にの陣羽織をかけまして、右手で持つ側元にの新色ほったり武田節を裏に返せば、風神火山の金文字書いたる南蛮鉄の軍配を扇を握り持ち、神は榊の大騒ぎに兜は白熊の引き回しをつけた鉄たち62件、兜は武田家代々伝わる小星兜を富士山の舞立てをつきました兜を右手前に置き、知事新年公より大領の三尺一寸重太の義城の大出しを腰に配し、鎧淵に腰掛ける勝頼堂々の武士姿なり。松林に特に大きな松の根元に武田節の旗をたけまして、その前に勝頼のむかつを見旗立てなしの御前に正座をすると、これより観光の儀を行うなり。観光の儀とは家督相続の儀式のことです。その時信勝16歳のお姿は白色の美少年の若武者であり、そのいでたちは卯の花の脅しの兜には髪型は若髪衆に、腰には宗信元公より拝領の来国長の大出しを無拝し、信勝は甲斐の21代棟梁としてまことふさわしい堂々とされました。最近迎える決意固めたお姿は、まさに武田棟梁若き武者どなり。その時そこへ土屋が駆け込んでまいりました。殿、ご無事で何よりでございました。手形の敵は防ぎまして、少し時間がございます。お早く準備をと申されると、これは観光の上でござんな。おめでとうございます。それでは
と土屋は杯を取り、ついで信勝に組み交わしまして、三婚の儀を済ましたのでございます。そして殿、信勝様、いやいや、若藤郎殿、それでは揃って御旗立てなしご覧所あれ、御旗立てなしご覧所あれと称されたのです。勝頼は信勝が成人するまでは後見人としてきましたが、もっと早く武田を任せ家督を譲るべきだった信勝。すまぬと言えば信勝は今我ここに武田三代の栄光の滅亡は勝頼嫡男武田太郎信勝もって終焉とするなり、父のお面を思っての言葉でございました。勝頼は信勝の晴れ晴れの姿を見ると、しみじみと立派な武田の棟梁だと言い、披露できずに残念でござる。せめてこの姿を北条夫人に時あらば見せてやりたかったと思うのでした。武田の血は絶えるともこの天目山、武田のそのみ別公の地天目山の地において、観光の義と信勝の初陣を武田滅亡の死叶えたとしたならば、このことが夢であり人の心の深い思いであったとしても、勝頼の心中を思えば恥じるべきことではありません。勝頼と信勝の心そこからの叫びと聞こえるのでございます。今天目山の風が山桜を舞い散らし、田野の空に鳥飛び立ちて鹿川の流れ水音以外静粛なり、勝頼は筆を取り時世を書き添えますと、おもろなる月のほのかに雲かすみ、晴れてかなたの西山の端と読んだのでございます。勝頼は儀式を済ませると急いで御旗立てなしの鎧を無事にこの場所から持ち出すために、家臣の垂れ助左衛門の城に密かに加盟すると、田辺橋城に困難な条件の中無事に素早く持ち出して、付近の集落の屋敷の畑に埋めると苦心の末守りしたのでございます。戦いのの口無知に無知出して、御旗は円山の雲宝寺へ、鎧は神田天神社に預けられまして、今日まで継承されております。その時北条夫人はすでに西域の化粧を済まして黒髪を肩まで垂らし、希望の北条から腰への時に迫りました母の形見の辻の花、染めの小袖に着替えて、締めが初めて勝頼にあったあの死の姿のような美しさでございました。北条夫人は16人の次女を伴って信勝の前へと進み、膝を割り両手を地につきまして、私を今日まで添いてください。本当に私は幸せ者でありました。ありがとうございました。私は親方様より一鉢先に参ります。勝頼は本当に覚悟を決めた。それでは親子三人、あの世にてまた会おうぞ。勝頼は北条夫人に今武
武田の家督を信勝に継承したと、ほれ信勝を見ようとさす。北条氏は信勝の晴れ姿を見ると、これぞ私のまことの息子と言えば、勝家よりは信勝を見ようと言えば、今地に行く姿美しよ。母は今宵の目を覚めて、これのまことの我が子なり、より母上様と呼び返し、母と呼ばれて、涙あふれて、今すぐそばよに抱き添えて、やれぬ母のこの思い、耐えてこらえ耐え抜きて、母は嬉しさこみ上げて、別れ惜しむ。信勝は母上様と大きな声、途中でから初めて呼ばれた嬉しさに、北条夫人腰入れの時の信勝10歳の時でした。あれから数えて5年の月日が経ち、今初めて母と呼んでくださりました。勝頼様、私は甲斐へ来まして、思い残すぬことはこれでございません。今は北条と武田は再び敵味方と相なりました。戦国の女はいつも男の運命を背負います。宿命として覚悟の上でございます。夫婦は二世と申します。今勝頼様と進展しに参ります。勝頼様、ありがとう。母はお先にお待ちしております。親方様もお願いいたします。今生の別れを思いを告げると、北条夫人は白蔵を敷かれた上に招かれて、着物裾が乱れるように整えてから、黒髪を束ねて切り、時世の歌を短尺に書き添えるのです。黒髪の乱れたの世の果てしのよ、思いは消えぬ梅雨の玉のとの雲を残し、家臣の早の清兵衛に歌と黒髪をついて渡すと、北条の娘として決して皆で見苦しい細工は見せぬ立派な細工であったと小田原へ申し伝えてくだされませ。今日までの礼を申し上げ別れるのです。北条夫人は西空を正座して侍女たちに一礼、担当を胸深く自ら差し命絶えるのでございました。その時北条夫人19歳のまだ若き花でございます。16人の侍女一同は北条夫人にすぐ後を追い、冥土までお供いたしますと別れを告げると、坂道を急いで駆け下りて鹿は岸壁の淵の前に着きますと、それではと声かけ合ってお互いに互
互いに向き合いて着物の裾が腰紐で乱れないように結び締めて、それぞれの黒髪を種目合って単身またはお互いに手を取り合って川の流れ渦巻く激流の淵へ我が人生を報じてみよう。深い川底へ両手合わせて西空を仰ぎ祈りながら飛び落ちていきます。その時対岸の岩浜に山桜の花が悲しく咲き誇り、この思い忘れずにきっと来年も再来年も咲いてくだされますように祈って身を投げていくのでございます。この淵をおしめが藤としが立って伝えられております。さて一方、織田軍の滝川勝正に従う4000の兵を勝ちよりの首だけを切り取れと頼む。鳥居端へと競って攻めてくれば勝ちより我が将兵に戦いを挑む織田軍の大軍があと塔のごとく攻め寄せてくる。しかも我逃亡の落ち兵がこの敵兵の数に武田勝頼信勝が立ち受けました。天目山の子に敗れたと胸を張って父信玄入道のもとへと参ります。勝頼は鎧淵に腰掛けまして自害の時を待つ間、信勝は右手前に片膝をつきます。青前に十字の槍を右手に備え殿を介護するのでございます。そこへ土屋が戻ってきました。殿、時が参りました。ご介錯をお受けいたしますと申せば勝頼は想像すまんな再起の頼みご苦労をかけるぞ。土屋は川敷物をしのげるとここへと殿を信勝様も招きますと、それでは最後の水杯と土屋が恩を深たつ杯を交わし合い済ませる。想像はおもむろに二方に担当二方の前に置き添えますと、信勝時に16歳若き武田東条殿に一礼すると、父上様お先にお待ちしておりますと見事な自害をなされます。勝頼が想像解釈ごと声をかけると、土屋想像は殿に一礼すると信勝に手を合わせ上段斜めに構え振り落とすのでございます。勝頼は信勝の死を確認すると短刀を両手に持ち胸深々と短刀を刺しますと、想像の会議の無用の見事な再起なり武田勝頼37歳の武田東領また若き武将の武田三代武田勝頼終焉の時なり。その時織田軍の通兵が乱入してきました。土屋騒動はとっさにその場を引き去ると、見張り役の3人の兄と弟に合図を交わし集め、土屋三兄弟はこれで我らの役目も終わった、どう見てももう3人最後の時だ、これ以上敵兵に
犠牲を出したところで我らは身が浮かばれまいと話し合うと、想像はやますこの世に残された我らのな少し迷いことをしてもよいだろう想像は言って、さあ共に自害を想像は兄を、兄は弟を、弟は想像を、三人第二さじしがい殿のもとへと参りますと、壮絶なる再起を遂げたのでございます。津屋創造三兄弟の忠義はただ終焉の地鳥居端古戦場最大の武田武士の忠義者でありました。津屋創造正次の活躍は寄進の戻しの働きは片手千人入りと遺跡にありて今日まで伝えられております。土屋創造のその後津屋の子孫は徳川家康公が探し出しまして、後に上付くるり藩小栗上水へと取り立てられております。時に天正10年4月11日武田終焉の時、武田勝頼公天目三記の一節、これをもちまして読み切りといたします。